福岡市って立派ですよね。あんまりしっかり見て回ったことってないんですけど、1回だけ降りたことはあったけど、ちょっとの短い時間でしたから、今日はこの福岡博多周辺を見て回ろうと思います。 JR 九州の博多駅が目の前にあります。大きな駅ビルです。上の方にはね、高級レストランみたいなのもいっぱい入ってるし、これ阪急のデパートみたいなやつですよね。向こうにはバスターミナル、それからあそこの奥の右奥の方へ入っていけば、日本東京の大手町みたいな、そういうオフィス街が広がっています。今日は福岡にのんびり滞在して、夜はどっか行くかもしれませんけど、たまにはこの街をうらつくだけという動画もいいでしょう。よろしくお願いします。まず最初に向かうべきは、やはりこの福岡一番の繁華街、天神でしょうか。地下鉄で2駅、3駅かな、祇園中津川端と来まして、ここが天神です。地下鉄空港線がね、非常に便利でして、天神、中津川端、それから博多、そして福岡空港と重要な駅がね、非常に近くに凝縮されてますんで、これ新幹線がやばいんですよね。これのおかげでね、山陽新幹線が随分快適な車両いろいろ入るようになってまして、福岡空港が博多の街に近いからね、これすごいことなんですよ。だってもう福岡県の街の中心の博多から地下鉄で2駅6分とかそんぐらいで福岡空港に行っちゃうわけですから、恐ろしいことですよ。まあ、ともかくその繁華街の天神の地下に着きました。まあ、天神の方がね、健全な感じがして、中津川端は あんまなんかね、こううるさいような感じのイメージの街ですね。これ天神ですね。こういうところだとね、撮影禁止になってることがありますので、まあ、このぐらいにしとこう、まあ、このぐらいにっていうか、ここだったら大丈夫だろうけど、この中はちょっともしかしたらこれより内側はね、禁止かもしれないから。とかになってるあの天神と、それから福岡の天神が関係あるかどうかというのはよく分かんないそうですけど、まあ、でもやっぱこれがなってると、あ、なんか福岡天神だなという感じがしますね。もともとこの天神ってのは なんか水天宮だか何だか忘れましたけど、もともとのその天神様をお祭りしているものがこの辺り江戸時代にできたので、それで天神と呼ばれているそうです。地下鉄の駅がこの道の真下にあって、向かい側には西鉄の福岡駅、天神駅があります。これどっちなのか、天神駅といえばいいのか福岡駅といえばいいのかよくわかんないんですけど、まあ、福岡天神と言っておけばおそらく間違いはないものと思います。西鉄電車はここから、まあ、佐賀県方面にはギリギリ向かわないのかな。福岡県内大牟田方面まで走っている地元のローカル列車、私鉄列車ですが、黒字の経営をしていて、この辺りではなくてはならない重要な鉄道路線になっています。ローカル列車といってもそのローカル線なわけではありません。お店がいっぱいあって、お金を使うには全く困らないところです。ソラリアステージ、パルコ、三越など、まあ東京にもいろいろありそうな、このソラリアステージってのは私知りませんけど、東京でもよく見るような光景が広がっています。向こうのあたりはその天神の繁華街の終わりといったところなんでしょうかね。それでもかなりやっぱり立派な佇まいで、宮崎の街の中心部ぐらいの規模は感じるものです。こっちにもいろいろ高い建物が建っています。あんまり欲しいものとかがないからな、お金持ってきてもショッピングをしたくならないんでね、ちょっと残念な気分なんですけどね。なんか欲しいものを売っていてくれるといいんですけどね。なんか私の欲しいものってあるんでしょうか。買い物ってのは私は普段全然やんないんですけど、まあ、たまにはやろうと思ってね、意を決してなんかスーツ屋さんに、もう結局スーツ屋さんに行ってなんかいつも使えるようなものを買い足しただけなんですけど、寒いから寒いところでこう対応できるようなこういうの買ってきたんですね。全然スーツじゃなくなっちゃいましたけど、上からこういうの着ましたから、まあ別にいいです。あとはね、靴も先日ハロウィンのところを掃除しましたんで、さまざまな皆さんのお飲みになられたビゲルなどが染み込んだ、そういうね、なんですか、こう地味にあふれるようなそういう靴は履いてたんで、それは良くないだろうと、またこういう靴も買ったんですね。いくらぐらいしたんだっけな、なんか結構そうじゃんじゃん買ってしまって、ちょっと使いすぎたかなって、まあしなくはないんですけど、まあ今までこういうあったかい服なかったから、これを持っていけばだいぶこれから先の旅行でも役になりますよ。いい買い物をしましたが、ただね、この上着もまたちょっと今日ここで着るには暑すぎますんで、福岡のこの気温で今十何度とかですが、この旅行中一番今日が涼しいような気になっております。これからもしかしたら沖縄に行くかもしれないんですけど、沖縄の気温見たらね、25度とか書いてあった。ちょっと25度でこれ着てるとちょっとやばいぞという感じなので、これやめようと思います。あとまあ他に何を買ったかですけど、靴下を5足ぐらい買ってきましたよ。旅行中ね、私いつも着替えなしでやってますんで、靴下も毎日洗わなきゃいけなくてちょっと大変だったんですけど、今日はこれで5個ぐらい買ったからもう大丈夫です。あとなんかこんなやつも買いましたね。ベストっていうの、内側のセーターも買いましたから、これで
北海道ぐらいだったら行ってもなんとかなるのかなと、そんなところです。お金を使うようなこういったものっていっぱいあるんでしょうね。まあたまにはこういうのをやるのもいいかもしれないけど、でも欲しいものが特段ないんでね、またこれで必要なものは買い揃えてしまったから、まあいい機会にはなりましたけど、ボロボロの靴を新調して、あの海外をね、地球を一周一緒に回ったあの靴も、私と出会って半年でお役御免ということになりました。まあそれだけボロボロに使い倒したんですから、良かったとは思いますけど。ここね、別に撮影禁止とかのやつ何もなかったんで、いろいろ注意書き見たんですけど、その中に撮影禁止はなかったから、じゃちょっとこんな感じで写させてもらおうかな。あと西五番街とか書いてありますけどね、こういう感じでこうなんとなく少し昔のイギリスのエディンバラをなんか思い浮かばせますね。そんな感じの内装ですよ。こうなんとなく全般的にね、あの高貴な感じを演出しているような印象を受けますよ。ルネッサンスみたいな感じだな、分かりませんけど。天神ってどんなとこなのって、東京に例えたらやっぱあの銀座みたいな感じですかね。高級なお店みたいなのが並んで、美味しいちょっと高いような食事とか、それからあとは何なんか高級ブランドどうこうとか、買い物をするにはまあここだったら一流のものが揃います、そういうとこなんじゃないでしょうか。かなり高級でね、大きなお店がいろいろこう軒を連ねていますが、しかし私の想像していたよりも街のその広さというものは大規模ではなく、中心に素晴らしい高い建物がたくさん立ち並んでいる、だいたいそんな感じです。こっちにもねスクランブル交差点なんていうものがあって、奥のあたりにもまだまだ道が続き、右側と左側の建物がそれぞれ連結しているようなところもあります。さっきまでのエリアはなんかね西鉄の駅のところですけれど、ちょっと気取りすぎという感じもしましたが、私のイメージの福岡というとこんな感じですよね。おーあとこう目の前のところにね一覧と書いてありますが、これ確かなんか福岡発祥の有名なラーメン屋だとか私も聞いたことがあります。日本で唯一当店限定の味なのかな、なんかいろいろチェーンになってますけど、ここ限定のラーメンもあるんだそうです。私は行ったことがありませんが、今日ぐらいは時間があるしね、寄ってみようかと思います。やはり福岡といえば博多のラーメンでして、このチェーンだけではなく、まあ、福岡では200円台くらいでラーメンを食べられることで知られています。うどんそば、それと同じ感覚で豚骨ラーメンを食べられるのが福岡の特徴、まあ、それが非常に美味しい質の高いものであるかどうかは別として、どちらかといえば駅のかけそばかけうどん、それくらいのクオリティのラーメンが出てくる、まあ、それもそれで珍しいものです。東京ではラーメンっていうとね、あの700円くらいから出さないと食べられないようなイメージがありますが、うどん屋さんと同じ感覚の値段で食べられるというのは、まあ、それはね、あの そこまでなんていうの、上げすぎないのがいいのかな。これはあの一風堂というやつかな、私もなんか聞いたことがありますけど、これも博多発祥のやつのようですね。東京にもいろいろチェーンが出てますよ。どこが発祥なのかもういろいろありすぎてよくわからないんですが、博多と書いてあるから多分そうなんでしょう。でこの道のところにね、そのチェーンの名前忘れてしまいましたけど、福岡で有名なその200いくらで食べられるラーメンもあって、私今年の3月に福岡来た時そこへ来たんですけど、まあ、外側だけね映していこうかなと思ったらなくなっちゃいましたね。前に来た時は確かここにあったような気がするんですけど、店のね中を見たらそうだったんですが、まあ他にも多分いろいろあると思いますから。じゃあここで食べるか、これ私も食べたことがないんですけど、昔からね鉄道マニアで親しくしてくれる人に、一蘭だったらあの食べたことないんだったら絶対行った方がいいですよと教えてもらったことがありましたからね、ようやく伺うこともできます。あーなんだこれ、不思議な箱に入ってるんですね。これにラーメンを入れるの、この一滴が最高の喜びですって書いてあります。最高の喜びなんだ。あ全部つゆを飲めっていう影のメッセージがねやってんだよな。食べてきましたけど、確かに博多ラーメンっぽいなって感じがしました。あのそれが本当に博多ラーメンにのっとって作ってるのかどうかわかんないんですが、随分なんか独自の世界観を演出してる感じでね、福岡の中でもここは また唯一の個性みたいな、それでファンを増やしやすいような体質を持ってんだろうなという気もしたものです。
私個人的にはあの JR の博多駅のですねホーム上 の300いくらとかで売ってるあの酢ラーメンが一番やっぱり好みであることは変わらなそうですけど、でもこれが好きな人は多いだろうなというふうにも思いました。ぜひ福岡に行ったら皆さんも食べてみるとよろしいんじゃないでしょうか。まあそれでね、あのもし口に合うようだったら東京でも行列を散々作っておりますんで、本日もまたこの微妙な天気で本日は平日の真っ昼間で、またお昼時も少し外れているような時間ですから、あの一蘭のラーメン屋が空いてましたけど、まあ、行列にお並びになる必要もあるのかもしれません。そしたらそろそろ、お、信号が変わっちゃうのか。短いな、ここの信号は。どこもすぐに変わっちゃいますよ。で改めてですけど、さっき買ったこの上着はですね、買ったお店があの私の家まで送ってくれることになっているそうなので、あのなったのでそういう約束をしたので送料無料なんですが、うちに後ほど送っていただくということをします。それは今日のこの福岡は確かに少々肌寒くて、これを着ていてもまあ十分あったかいような気候ではあるんですけれど、しかしこれからの目的地が沖縄県だからです。これから福岡空港、非常にこの福岡の天神や博多の街から近く利便の高い空港と言われている福岡空港から全日空機に乗って那覇空港まで向かい、この九州の旅の最後に九州地方の中の一つと言われることもある沖縄を訪れて終了としたいと思います。それではとりあえず福岡のご紹介は大体この辺りまでとさせていただきます。いや立派な街ですね。また何かあった時にはこの天神まで地下鉄でぶらりとやってきて、皆さんにまたその楽しさを一部ご紹介できればいいかなと思いました。ご視聴ありがとうございました。